こんにちは、ダクジョブ運営事務局の松村です。今回ですね、こちらダクジョブが、求人情報に関して取り扱っているということで、働き方に関してお話しさせていただきます。で、ゲームの 3DCG デザイナーに求められることとはということでですね、やはりデザイナーさんで、仕事していく、仕事を続けていくためにですね、必要なことってあります。完全に漫然とですね、その会社に勤めてひたすら仕事をしていればいいかというとですね、やはりそれだとどうしても時代に乗り遅れてしまいます。非常に今ですね、業界の動きが早いですね。数年前までは、コンシューマーが全盛期で、スマホが出てきて、モバゲーとかガラケーが出てきて、スマホが出てきてって、でそれぞれですね、求められるデザイン性っていうのは、非常に違うことっていうのは業界に勤めている方であれば重々承知だと思います。でやはりそこにですね、対応していくっていうのが一つポイントになるんですけれども、今ですね、対応していくっていうだけではちょっともう遅いかなっていうぐらいになってますね。望むべくはメーカーさんと同じぐらいのスピード、あるいはですね、メーカーさんよりも一歩先を行くスピードっていうのが求められるようになってきます。どういうことかっていうと、例えばメーカーの担当の方と話したときに、その担当の方にですね、むしろこちらから、提案していくことができるようなレベル、メーカーさんと一緒になって話すレベルっていうのがですね、やはり求められるようになってきています。そういう方でないとやはりですね、単純な作業者、制作会社として見られてしまいますし、そういう会社で働いていく中で得られるものっていうのはですね、やはりそれに見合ったものになってしまいます。そうではなくって、 3DCG のデザイナーとしてしっかり仕事をしていって、業界でこれからもですね、必要とされ続けるために必要なものっていうのはやはりですね、先を行くこと、それもですね、メーカーの一歩先を行くぐらいの気持ち、これもですね、それを求めるというよりは、ゲームとして今後どういう形が良くなってくるのかなっていうのを、真剣に考え続けるっていう作業がですね、やはり自分の中でこういうふうな形にしたらいいんじゃないかっていう提案力にもつながってくるかと思います。なのでゲームを好きでですね、ゲームをとにかくプレイして、自分の、作りたいゲームっていうのをですね、たとえデザイナーさんであってもしっかり持っておくっていうのは大切なことだと思います。技術面っていうのはもちろん必要になってきますが、技術っていうのはですね、そこのイメージが先行して、その技術が必要になってくるっていうのは側面として絶対にありますので、ぜひともですね、 3DCG デザイナーとしてこれからもですね、ゲーム業界第一線で仕事をしていきたい方、これから第一線で仕事できるようになっていきたい方に関してはですね、ぜひともお話として参考にしていただければと思います。で実際ですね、そういうふうにメーカーさんとかなり距離近くやっている会社さんの求人がですね、ダクジョブの方にも掲載されています。例えばザックスエンターテインメント、こちらの会社さんはですね、 3DCG のデザイナーさんをメーカーさんと非常に近い距離で、制作しておりますので、興味のある方はですね、そちらの求人の情報もご覧になってみてください。ダクジョブで検索していただきまして、ザックスエンターテインメント求人ですね、ご覧になってみてください。よろしくお願いします。それでは。